ちょっと忘れました。最初ちょっと忘れたんですけど、一応最後出して大丈夫です。OK ですね。マイクはいいですね。パナソニック。あ、そうですね。2個あったらよかったね。合図シュッターに入ってない。あんまり喋れない。へーとか言いたかった。このマイクいいですね。なんか2万円くらいで買えるみたいです。マイク付きで。アマゾンで見たら1万5000円ぐらいのもあったら買おうかな。下でちょっと使いしていきます。はいはい。あ、太陽さんありがとうございます。はい。じゃあ明日お願いします。はい。どこ行くんだっけ？タオはどこ行くんでしたっけ？ひまひまや。ひまひまや。結局途中参加が閉まってできないから懇親会のみというね、初めて来るから変な。まあでもちょっとね、よかったですね。あ、列車に乗ってる人がおられる。そうなんですよ。閉まってるみたいなんで申し訳なかった。行けないしな。行ったところで外から開かないんだろうね。はい、じゃあこれとこれで、ちょっと失礼します。じゃあ後ろに回ってスタンドと儲けないと。いや、海外送金はほんまにお金かかるんで。ああ、やっぱそうですか。国によっては